はい、こんにちは。パーカッション高見です。ゼロから始めるパーカッション、シェケレ編。このシリーズではこのシェケレ、豊書きについて、1から、いや、ゼロから解説していく初心者の方に大変優しいレッスン動画となっております。そして、今回ですね、このシェケレ編がなんと最終回でございます。はい、今までありがとうございました。実はね、もう今までの動画で全て基本的な奏法については解説が終わっておりますので、あとはひたすら練習をしていただいて、それぞれの個性、みんなのですね、オリジナリティを盛り込みつつ、シェケレの演奏を楽しんでいただければいいかなと思っております。で、まあ、もうちょっとね、深く知りたいよと、もっと習いたいよという方は、個人レッスンやってますので、対面でもオンラインでもですね、概要欄からお申し込みいただければと思います。はい。じゃあ、今回は何をやるかと言いますと、本当におまけ的な、プラスアルファ的な内容です。いわゆるフィルイン、おかずだったり、僕が実際に使ってるね、ちょっとした小技みたいなのが、ありますので、これを今回伝授していこうかなと思います。はい。で、これは必ずしもできなくても構いませんので、まあできたらちょっとね、このシェケレの演奏バリエーションが増えて楽しいかなといった内容なので、まあ気に入ったのがあったらぜひ使ってみてください。はい。では、まずは簡単なところで、このシェケレをですね、今までこう、基本左右に振っていたと思うんですけれども、一旦ですね、これを上に振る。上に振って、はい。わかりますかね、こう。ビーズが、ちょっとこう、回転してる。ことによって、ザー、ザー、ザーっていう音が鳴ってますね。はい。動きとしては、本当にこのシェケレのボディをふってこう、軽く上に持ち上げているだけです。はい。で、このビーズのネットのきつさによっては、こう、上に持ち上げただけでは、くるっとね、回らないシェケレもあると思いますので、そういった場合は少しこう、自分側に、おいでおいでってやる感じで、極端にやるとこういう風な動きで、このビーズがくるっと回ってくれるように振ってみましょう。で、これで、ザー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 ッ、ザーッ、ザーッってこうね、リズムが発音できるようにしましょう。ザーッ、ザーッ、うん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 、ザーッ、ザーッ。はい。はい、じゃあこれができるとどういう風に使えるのかと言いますと、今までやりました、チッチキチッチキチ、この中に入れてみましょう。ザーッ、チッチキチッチキチ、ザーッ、チッチキチッチキチ、ザーッ、チッチキチッチキチ、ザーッ。はい、みたいな感じです。お分かりいただけたでしょうか。はい、今まではこう、左右にね、振っているビーズの音だったんですけれども、この回転を加えることによって、ちょっと音色のキャラクターが違う、のが入ることによって、まあ、パターンのバリエーションにすることもできるし、たまにやるとね、フィルインっていうか、ちょっとしたおかずみたいになりますね。こう。はい。まあ、たまにやるぐらいがね、かっこいいと思うんですけれども、まあ、これをもう全面的に使って、例えば、チキッ、ザー、チキッ。はい。横に振って、上に振って、横に振って、上に振ってっていうのを交互にやる感じで。はい。まあ、こんなパターンを作っても面白いですよね。チキッ、ザー、チキッ、ザーっていう。はい。あとはもうね、本当にアイディア次第なんで、あ、なるほど、そういうのあるんだってね、ぜひね、使っていただければと思います。はい、じゃあ次の小技いきます。今までこのボディを鳴らすのに、この穴が開いてないお尻側をついて鳴らしていたと思うんですけれども、これ、こっちでも鳴らせたらいいなと思いませんか？はい。これはシェケレの形状にもよるんですけれども、このボディと首がすごいね、くびれてる形のシェケレであれば、ここをこう、トンと叩く、鳴らすことによって、こっちで鳴らすのに近いね、低音を鳴らすことができます。まあ残念ながらね、僕のこのシェケレあんまり、こっち側でベースが鳴らせないんですけれども、こっち側でも鳴らせたらもう、はい。まあいわゆるこのハンドパーカッションの、右でも左でもいけるっていう
状態になりますので、ぐっとねフレーズの選択肢可能性が広がるっていうのをお分かりいただけますでしょうか。はい、なのでちょっとねこっちで鳴らせないかっていうことをね練習したいと思います。はい、やり方としてはこのお尻側のベースと全く同じで、こう構えた状態からですね手をスッと離す、スッと離すことによってこの自然に落っこってきますね。落っこってくるのをキャッチ、落っこってくるのをキャッチ、キャッチ、はい、こう真上にしてたら落っこってきませんから、ある程度傾けた状態でね、この状態からスッと離す、スッと離す、はい、このキャッチのアタックを使ってボディに軽くインパクトを与えてあげる。はい、この首側のベース慣れてきましたら、今度はパターンの中に組み込んでみましょう。シキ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 と、こうずっとビーズを刻みながら、ドキシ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 、はい、こういう風なのやってみましょう。お尻側から始めてドキシ、はい、でこっちに来た時に首側の手を離す、はい、でベースが出せました。でまたシキで、またお尻のベース、シキドシキ、ワンツーフェイワンツーフェイワンツーフェイワン、てな感じやるとドキシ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 ってね、こうベースを入れまくることができます。おお、はい、あとはこれもアイデア次第でございまして、要はシキシキ刻みながらこっちでもこっちでもアクセントベースが入れられるってことなので、もう好きなタイミングでね入れて、ドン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 みたいなパターンも可能になるということです。おお、まあお好きなパターンをね、こっちのベースかこっちのベース当てはめて、ぜひ叩いていただければと思います。はい、あとはほんとちょっとした、まあ、小技っていうかね、僕がよくやってるテクニックなんだけれども、みたいな、はい、わかりますかね、ドドチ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 、最初の2発だけこの左右のベースでドドチッドドチッドドチッ、はい、音形的には、ルーディメンズのヘルタってですね、タタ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 、はい、これゆっくりだとね逆に難しいんだけども、例えば86なんかで、はい、ドドチッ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 とみたいなのできたらね、かっこいいと思いません？はい。はい。では最後に僕のとっておきを伝授したいと思います。はい。とっておき何かというとね、投げるです。はい。はい。これ一回転ね、くるっと投げてキャッチして発音するというやつでございます。もう完全にね、これパフォーマンスなんだけども、これができるとね、めちゃくちゃ盛り上がります。はい。これをね、音楽のビート、拍に合わせてやる。要するに、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン。まあこういう感じで、うまいことね、タイミングを合わせてジャグリングしてください。はい。で、練習の仕方としては、まず小さいところから始める。あんまりこう、高く上げすぎると難しいし、時間がかかってしまいますので、なるべくこう小さいところで回るように。はい、練習してください。で、これができたら、こっち側、お尻側を軽くこう、アタック。鳴らしてあげることで、この上げるときに発音することができます。ドンキャっていう感じですね。ドンで発音して飛ばしてキャッチするときにチャっていう、ドンチャドンチャドンチャという感じでございます。はい。で、これくれぐれも、落とさないようにっていうのと、こううまいことねキャッチできないと手が痛いですから、怪我に気をつけてね、十分安全を確保した上でやっていただければと思います。で、これができると、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。
という感じになりますと。はい、というわけで今回はシェケレの小技でございました。必ずしもできなくてもいいんですけれども、できると楽しいというやつでございますので、気に入ったのがあったんで、ね、ぜひやってみてください。またシェケレ練習していく中でなんか気になることとか、わからないこととか今後出てきましたらですね、コメントに書いていただければ動画作りの参考にさせていただきますので、よろしくお願いしますといったところで、ゼロから始めるパーカッションのシェケレ編は終了したいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、という感じで、このチャンネルではですね、パーカッションとパーカッションを愛する人のメールのために毎日情報を発信しています。他にも動画たくさんありますので、概要欄の再生リストからご覧になってください。またメンバーシップの制度を使ってこのチャンネルのサポーター様を大募集しています。このチャンネルのパーカッション情報を広めていくぞ、残していくぞという趣旨にご賛同ご支援いただける方いらっしゃいましたらですね、同じく概要欄を見ていただいてメンバーシップに入っていただきますと大変嬉しく思いますので、よろしくお願いいたします。はい、また毎週日曜日に YouTube ライブ使ったパーカッションワークショップもやってますので、チャンネル登録してぜひ参加していただければと思いますといったところで、また次回の動画で会いましょう。バイバイ。